プロこんにちは。こんにちは。本当にまた坂田工場に来ていただいてありがとうございました。ありがとうございます。寒かったでしょ。全然寒くなかったです。はい。じゃあ今年1年を振り返ってですけど、はい、どんなシーズンでしたか。すごい満足できる。満足。はい。もう明治も優勝して森永も優勝して、もう優勝一つでも一つでも難しいですけど、うんうんうね、もう2勝ができてすごい嬉しいです。はい。それは本当に我々も見てて、はい、本当大変な世界だなと思うんですけども。うん、まあ、プロを見てるとすごくいつも同じテンポで歩いて、はい、同じテンポでスイングして本当に感心するんですけど、はい、やっぱりそういったプレーのテンポっていうのはすごく気にしてますか。そうですよね、うん、なんかルーティンが自分のルーティンがあるからそれでずっと考えてしますんで、うん、はい、その中でやっぱりこうちょっとグリップが大きかったりとか、うん、あのシャフトの硬さがちょっと硬かったりすると、うん、本当にちょっと違和感がこう感じて、うん、うまくスイングできなくなるんですか。そうですよね。やっぱり緊張した時はやっぱりシャフトも重い感じするし硬い感じするから、うん、ちょっとクリップ短い持ってしますんで、うんうん、はい、そういった意味では、はい、まあ、今年本間ゴルと本当に、契約して最初の年だったんですけど、まあ、我々はプロのクラブを作るものとして、はい、すごく、まあ、ある意味自信もありましたけど、はい、不安もあったんですね。そうですね、はい、ですからそういった本当小さな対応に関してプロサポートチームはいかがでしたか。すごいなんか素晴らしいですよね。やっぱり最初からはもう少し少しフィッティングが、うんうん、어떻게 얘기해야 돼? 서로 맞춰가는 부분이 필요했었던 것 같은데. 코니카 미놀타 시아이 마에까라 약간이 すごい 마음에 드는 클럽이 됐던 것 같다고. 그런 의미では네. 프로의 요구は結構我々もこの坂田工場で見てて すごく細かいので. 本当に大変だなと思ったんですけど、まあ、この坂田工場のいいところっていうのはそういった細かい対応もいろいろすぐスピーディーに対応できるんですけど、そういった意味で本当にコニカミノルタのメジャーまでに大体こうクラブっていうのが調整できたかなと思ってて、まあ、すごくいいショットをこういつもされてたので安心したんですけどね。メジャーの優勝を争ってた時にプレーオフが6ホールありましたよね。そうですよね、あれをもう本当にこうもうハラハラドキドキしながら見てて、うんうん、5番ホール5ホール目のセカンドショットがオーバーしたじゃないですか。ピンにまっすぐ行ったんだけどオーバーして、そうです、はいはい、林の中でからアプローチした時の心境はど気持ちはどうでしたか。もうすごい緊張しました、うん、本当に難しいラインで距離とか、うん、もう緊張しました本当に。そうですね、はい、でも我々がこう見てると本当に普通のこうルーティーンでもう落ち着いてプレーされてたのですごく、うん、絶対によると思って我々は思ってました。はい、でも、うん、ね、しっかりとやってて本当に優勝が欲しかったから、うん、もっともう集中してでよかったと思います。でやっぱりこう安定したショットと安定した距離の調整っていうのがすごく大事になると思うんですけど、うん、はい、ドライバーのシャフトは本当にこう飛距離が出るように我々は設計してるんですけども、うん、リダードのシャフトに関して感想どうでしたか。すごい方向もいい感じするし、うん、やっぱり弾道もいいから安全感が、うんうん、安心感があります、うん、だからやっぱり狭いところ結構あるけど、うん、もう自信を持ってて、うん、はい、よかったと思います。アイアンショットに関してもすごくイボミプロは本当にキレがいいじゃないですかいつも同じスイングで、はい、もうバチバチとこう、うん、でアイアンに関しては、うん、その717 の、うん、V を使ってるんですけど、はい、印象はどうですか。うん、
ヘドもかっこいいし、やっぱりかっこいいヘドが好きなんで、かっこいいヘドをし、やっぱりボールの打感がいいから、うんうん、どこでも自信が、はいはい、打感がいいので距離もすごく調整しやすい、そうです、コントロールできる、はい、コントロールもできるし、はい、そしてもうメジャーを勝ってすごく自信になって、そうです、はい、森永もすごい勢いで、はい、あのダントツ優勝で、はい、できたんですけど、本当にあの我々工場から見てましたけども本当に嬉しかったですね、うんうん、私もあの6安打7安打だから、うん、すごい嬉しかったです。ですよね、はい、ホールインワン賞になりましたもんね。そうですね、17番本当に難しいホールなんですけど、うん、難しかったですね、はい、難しい距離感で、うん、距離で、うん、もう24番ユティで打って、うん、本当に素晴らしかったです、はいはい、そうですね、あのその後やっぱり印象に残るのは優勝スピーチで、はい、もうすごくあの日本語がね、はいはい、すごく上手になっているので、はい、本当にあの驚いたんですけど、はい、日本語の勉強は家でもやってるんですか、はい、まあ、今私のマネージャーさんが、うん、マネージャーさんにちょっと教えてもらって、はい、必要な言葉だっけ、もしかしたら関西弁になるかもしれませんね。そうですよね、ぼちぼちとか、はい、でも、まあ、面白いですよね、関西弁、坂田弁も面白いんで、はい、そうですよね、今日なんか朝に、はいはい、なんだろう、何があったんですよね、うん、ね、あの、いがったの、うん、いがったの、いがった、いがった、そうそう、あ、よかったね、あ、そうです、いがった、いがった、はい、覚えます、いがった、いがった、素晴らしいプライベートのことでお聞きしたいんですけど、はい、あの日本の芸能人で好きな人いますか、はい、あの、はい、お名前忘れた、あの歌手、うん、アイドルグループ、アイドルグループ、うん、なんですけど、うん、誰か、嵐、はい、あ、そうですか、はい、バラエティ、ね、テレビの番組好きです、はい、あの iPhone でこう聞きながらスイングしたりするんですか、あ、歌は浜崎あゆみ、あ、浜崎あゆみじゃない、浜崎あゆみ、好きです、はい、いいですね、はい、みんなこう若くてあのイケメンと、ね、はい、イケメンが好きなんですね、はい、好きです、あとはですね、日本の食べ物、はい、どういった食べ物が好きですか、もうお肉も、うん、お寿司も、うん、天ぷらも美味しい、いいですね、うん、はい、全部美味しいですよね、日本は。私はとんかつも美味しいし、日本の食べ物好きですけど、はい、韓国の食べ物もっと好きですね、料理が美味しいですよね、しいでしょ、はい、キムチ美味しいでしょいっぱいありますもんね、キムチ ね、はい、あとは海苔、海苔、ね、おー、海苔美味しいですよね韓国行きたいですね、うん、でも今韓国もうすでに寒いですよね、今すごい寒いですね、マイナスも5、6度ぐらいだから、う、はい、もうあの、じゃあ日本のね、あの場所、好きな場所、うん、あ、もちろん坂田ですね、 OK! 坂田いいですね、坂田、やっぱりいいのはこの工場の雰囲気と研究センター、うん、うん、うん、研究センター、あそこでこう打てる、そうですね、あそこ大好きですね、練習場すごいですよね、自分の距離を確かめることができる、うん、はい、すごい、素晴らしいです、今度あったかいね、本当に、うん、あの果物とか食べ物の美味しい時期にまた、うん、ゆっくり来ていただければね、はい、みんなでまた歓迎しますので、はい、ぜひ、はい、計画してください、よろしくお願いします、はい、今年いっぱい頑張りましたけども、はい、来年の目標、来年は今年よりもっといい成績を出せるように本当に頑張ります、今年も本当にホンマーゴルフのサポートをもらってすごいいい今年だったのに、うん、だったから、来年ももっと頑張ります、本当ね、プロにそう言っていただけるのがすごい、我々も一生懸命サポートした甲斐がありますよね、うん、はい、でまた今まで以上に全力でサポートして、うん、プロがもう本当勝てるように活躍できるように頑張りたいと思いますので、はい、本当にあの目標に向かって、はい、頑張ってください。はい、来年も頑張ります。ありがとうございます。ファイティン。オッケーです。バイ。